はい、皆さんこんにちは。みなです。タカです。エッティブログです。私たちは今日また名古屋飯のアドベンチャーに行きます。今日は一番有名なお店かもしれない。そうだね、東京でもどこでも食べられるお店に行きたいと思います。はい、世界の、まあもう世界が入ってるよ、お名前。世界の山ちゃんです。もう名古屋の店舗40個ぐらいあると思うよね。だからどこの角に行っても山ちゃんがあります。山ちゃんです。行きますよ。タカがお腹空いてるっぽい。席に着きました。まずは喉が渇いたよ。喉が渇いたならお酒が入ってるものがいいんじゃない？俺ビール。山ちゃんサワー。まあ山ちゃんといえばこの幻の手羽先ですよ。これ他にはもう一種類の手羽先があって、黒手羽先。俺黒手羽先食べたことないかもしれない。あ、そう、めっちゃ美味しいよ。で、他にいろいろ名古屋飯があるよ。だからたくさん今日名古屋飯をいろいろ注文して、めっちゃあるじゃん。土手煮とか味噌カツとか天むすとか。あ、玉せんもある。え、鉄板だから名古屋は何でも鉄板でしょ。玉せん、うまそう。あ、あんかけスパゲッティもあるじゃん。いやで、私は鉄板ナポリタンの方が好きだよ。ナポリタンもうまいしね。お、串カツもある。あ、そうそうそう、味噌串カツだよ。串カツ、味噌串カツ、味噌うずら卵フライ、めっちゃうまそう。山ちゃんサワー一つと生一つ、幻手羽先一人前、あとは黒手羽先、ナポリタン一つ、土手に一つ、山ちゃん味噌きゅうり。ちなみに名古屋に住んでる人はどれぐらい山ちゃんに来ますか？そうなんだ。私たちは意外と全然行かないよね。そう、俺たちはあんまり山ちゃんに来ない。年に1回ぐらい。居酒屋にあんまり来ないかな、レナと。ああ。いやでもなんかここの手羽先めちゃめちゃ美味しいよ。そう、味が濃くて山ちゃんの手羽先マジでうまい。でも残念ながら食レポしますけど。ちなみに皆さん山ちゃんって知ってるんですか？このチキンの体に人の頭がついてるマスコット。山ちゃんって多分東京にはあるじゃん。東京に住んでた時に山ちゃんあったじゃん。あるある。東京以外にもあるのかな。あるよ。じゃあ皆さん見たことはあるか、行ったことありますか。山ちゃんのストーリーわかりますか。私ツアーガイドですので。何、山ちゃんのストーリーって。俺も知らないでしょうね。あの山ちゃんという人がいました。あ、この人実際にいたの。はい、この人がオープンしたってこと。そう、山ちゃんっていう人が昔違うレストランで働いてて、でその時に名古屋であの手羽先を食べる習慣がなくて、手羽先誰も食べてなくて、捨てちゃったんですよ。山ちゃんがそれにすごく美味しい味付けをしてフライして、あのそのお店に出したら、みんながその手羽先が好きになってて、それによって山ちゃんが自分のレストランをオープンした。手羽先専門でね。 Yes。 そういうストーリーがあったんだ。もともと捨ててたんだ、はい、それをチャンスと見て味付けをして売ったらバカ売れして、山ちゃんを建てて今や全国的な大規模な居酒屋になったと、ね、すごいじゃん、はい、来ました。あ、山ちゃんついてる。そう、かわいいでしょ。山ちゃんグラスになってる。はい、乾杯。うん、まこれは仕事してからね、ダブル美味しく感じるね。最高。お疲れ様でした。お疲れ様でした。もう1個目でドテが来ましたよ。ドテ煮です。ドテ煮ってみんな知ってますか？ありがとうございます。キュウリ、キュウリに、キュウリにも名古屋ですと味噌がついてます。味噌きゅうりです。他のところにはないよ。タカ、味噌きゅうりめちゃくちゃ美味しいよ。美味しいよ、味濃くて。ああ、土手にこれね、もつですね。もつを味噌の。レナの反応は？お酒のおつまみには抜群にいいです。ちょっと内臓臭さがある。レナはホルモンとか内臓系あんま好きじゃないので、あんま合わないね。どうぞ。うん、いい？普通？普通だね。
もっともっとうまい土手煮はある。うん、これきゅうりはこっちにつけて味噌かけて味噌つけてると思う。かもしれない。手羽先が来ましたよ。来ました。黒手羽と普通手羽。普通手羽は胡椒の量半端ないよ。そうだよ。こうあとメニューに書いてあったけど胡椒の量が選べれる。あ、そうなの。そう、十分もう乗ってるけどね。食べ方は特徴的にあのこの箸入れ、うん、なんていうか書いてあるんだ。こっちのポケットに書いてあります。説明します。はい、手羽先を持ちます。手羽先をここで割ります。こちらを置いてこちらに集中します。はい、レナ凡人です。あ、取れた、綺麗に取れたね。でも2個になっちゃった。ああいう風に一気にパクッと食べるのが名古屋中。辛っ。胡椒の量半端ないからね。見てこれ、私胡椒好きだけど。でもね、こんな綺麗に食べれるんだよ、ちゃんと食べたら。一口でパクッと食べてこんなにすっぽり取れるから、いいよね。皆さんもぜひチャレンジしてみてください。で、これが食べれる、こんな感じで。ここもね、美味しいよ、カリカリしてて羽の部分、うん、ではでは、ちぎって。タカが成功しないと恥ずかしい。恥ずかしいよって言ったよ。うわ、うまっ、うまっ。でも多分山ちゃんが飲み物でめちゃめちゃ売り上げてるんじゃない。これは1個に対して1個のビールが欲しいでしょ。それぐらい味濃い、辛っ。まあ成功。これがね、成功パターン。黒手羽先も来たよ。これはソースで。あ、ソースの黒なんだ。うん、そう。なんかこれでかいね、一個一個。ベタベタする。いただきます。ソース黒ってことか。お、綺麗に食べた。どっちが美味しい？黒手羽先か、胡椒の山ちゃん手羽先か。胡椒の方。味濃いの好きですね、社長。これも味濃いよ。あ、ソース？まあ、パンチがない。じゃあソースの味はする。来ました、鉄板ナポリタン。これね、美味しいんだよね。あ、なんか名古屋だから麺が太いね、うん、関係ある。え、そうでしょ。あんかけスパゲティの麺もめちゃめちゃ太いでしょ。食べれない。失敗。マジックみたい。もう一個出てくる。でも分かる、パンチがない。そう、パンチがないっていうか、胡椒のやつがパンチありすぎて。これはパンチ ない気がするだけ。あ、でも美味しいじゃん、これも。美味しいよ、ソースの味で。そう、太麺ナポリタン。でもナポリタンってこんなもんじゃないの、太いか。いや、東京のナポリタンはもっと細いの。イボの糸ぐらい。いや、こんなもんでしょ、ナポリタンに行ったら大体。なんなんなん、これはあんかけスパゲティの。あんかけスパゲティの太さ、そうそう、もちもちした、うん、ナポリタンは違う。そうなの。皆さん本当ですか、コメント欄で教えてください。関東関西のナポリタンはどんな感じの麺なのか。名古屋はこれが普通です、この太さ。あとナポリタンと鉄板ナポリタンあるでしょ。うん、名古屋だけ鉄板で焼いてるよ。あ、そうなの。鉄板玉せん1つ、うずらの味噌うずら卵フライともちもちあんバター玉、以上です。来ましたよ、うずらの卵を天ぷらにして。初めて見た、これ、ね、名古屋に住んで30年ぐらい経つけど。でも名古屋以外にもない、絶対に。うん、美味しい。これはうまい、カリカリしてて。うん、食べていい？うん、うん、これはいいわ。
美味しい。私やっぱりあのドテ系のあれが好きじゃないかも。肉だけじゃなくてその味付けも。あ、ドテの味付け、うん、じゃあ名古屋から出てってください。厳しいね。あ、浜辺こんなやり方見たことないよ。普通は祭りでこうでっかいせんべいに卵を乗せてソースマヨネーズ半分にやってこう食べるでしょ。逆だね。卵にせんべい乗せて卵でこうやる。逆の概念。おめっちゃあふわふわ感じ。あとチーズ。ふわたまだね。ふわたま。これがいいんじゃない？これで。こんな食べ方初めて見たけど、たませんの。でもこれは絶対に美味しいよ。最高。うまいですか？もう本当にたませんだよ。まあそうだよね。卵にせんべいでカリフワでソースとマヨネーズとチーズ。めっちゃいい。いただきます。うまっ。これめっちゃうまいわ。でしょ。これ味付けもまず超美味しいし、せんべいもなんかちょうど乗った。せんべいも厚みがあるパリパリ感だから。食感も美味しいし、味も美味しいし、最高。じゃあ、デザートが来ましたよ。来ました。これも名古屋の名物をなんか、アレンジした感じで、ね、アレンジしたものです。小倉トーストをドーナツに入れた感じ。まずみんな小倉トースト知らないと思うよ。 OK、厚切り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  OK、これぐらいじゃないけど、これぐらいのトーストにバター塗って小倉あんを塗ってたまにはウィップを塗って食べる朝ごはんの、めちゃめちゃ美味しい朝ごはんです。小倉トースト、名古屋名物ですね。はい、すごいよね。食パンにさ、小倉乗っけてさ、ホイップクリーム乗っけて食べるって天才的です。デザート朝食みたいな感じだよね。まあそっか、海外はスペインとかフランスとかデザート朝食がメインだよ。基本的にはデザートパンを朝ごはんとして食べるのが普通だよ。日本ないもん。私に別にそんな珍しくないよ。ドイツだとヌテラトーストが定番的な朝ごはん。トーストにチョコ塗って食べるっていう。そう、小倉トーストがめちゃめちゃいい。これがドーナツにした小倉トースト。揚げドーナツで包んでる。うん、もちもち。小倉、ここに小倉。あんこだね、小倉というのは、うん、ちょっと脂っこいかもしれないね。もうちょっと脂抑えめで揚げてくれたらよりうまいかもしれない。ごちそうさまでした。でした。したうまかった。味濃かった。さすが名古屋麺。全部ね。味が濃い。あーでもうまいな。パンチがあってうまい。はあ、食べましたね。お腹いっぱい。名古屋名物。手羽先山ちゃん。Yes。世界の山ちゃん。皆さん日本のどこに住んでも近くに山ちゃんがあれば、まあちょっと行ってみてください。ね、名古屋飯が食べれます。ぜひこの動画を機会にトライしてみてください。そうだ、ね、この動画はここで終わりにします。楽しかったならいいねボタン押してください。チャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次の動画でも会いましょうね。バイバイ。